第9競争農林水産大臣賞典第50回佐賀記念枠入りは終わりました。スタートを切りました。少し遅れた馬たちがいたようです。出がいいのは12番マイネルモーリグ、内から抜くのは4番ディパッセ、ついてきたのは2番バーデンバイラー、1番ジャズブルース、外目に5番デルマルーブル、もう一つ外には8番ガフジオクタゴン、内々3番竜の信玄、我慢の競馬7番ミス鹿児島、11番新興マーちゃん、離れて6番ラッキードリーム、そして11番の新興マーちゃんがいて、後ろは9番のグレートパール、10番サバンナロード、前から後ろまで現在12位3馬身差。1回目のスタンド前にこれから入ります。4番ディパッセの逃げ、おそらく流れは決して速い流れではないようです。ただそんなに緩くも見えません。ディパッセ1馬身のリード、後ろは2番バーデンバイラー、そして1番ジャズブルース、歓声が湧き上がります。5番デルマルーブラがいて、後ろ3番竜の信玄、そして8番カフジオクタゴン、ここまで離れておりませんでしたが、間があって6番ラッキードリーム、7番ミス鹿児島、そして後ろが12番のマイネルモーディグ、内に入って11番新興マーちゃん、第2コーナーのカーブです。4番ディパッセ1馬身半のリード、依然それを見ながら2番バーデンバイラーで向こう正面に入りました。5番デルマルーブル、1番ジャズブルース、3、4番手直後の5投目には8番カフジオクタゴン、3番竜の信玄ちょっと離れたか、竜の信玄ちょっと離れたか、6番ラッキードリーム、前から後ろまでの真ん中あたりのラッキードリーム、ただラッキードリームでも先頭から9馬身くらいの差ができました。4コーナーのカーブ、2番バーデンバイラーが抜け出しそうだ、バーデンバイラーが抜け出しそうだ、そして4番ディパッセ、4コーナーのカーブ、8番カフジオクタゴンが3番手のうち、外は5番のデルマルーブル、1番ジャズブルース単独5投目で直線に向く福永雄一、残り200m、2番バーデンバイラー2馬身以上のリード、あとは下線の広がった2番手集団からは5番デルマルーブル、あるいは8番のカフジオクタゴン、それらを従えて福永雄一、バーデンバイラー優勝。5番デルマルーブル、そして8番カフジオクタゴン、お見事でした、お見事でした。2番バーデンバイラー福永雄一、バーデンバイラーにとって通算7回目の勝利は2つ目のタイトルです。そして福永雄一騎手、佐賀記念は初優勝です。佐賀